固まったアプリの終了する方法をこれから紹介します。じゃあやっていきます。この画面が固まって動きません。マウスも反応しません。その時にはキーボードのオルトプラス F4 ですね。オルトプラス F4 クリック、これで終了しました。もう一つの方法を紹介します。この画面が固まって動きません。はい、この画面を終了させましょう。ではやっていきます。キーボードのコントロールキープラス、オルトキープラス、デリートキープラス、はい、デリートキー、そしたらこのような画面が出ます。そこでタスクマネージャーってありますね、この一番下にね、ここをクリックします。そしたらね、こんな表示が出ますね。その時にはここのね、簡易表示でね、この左下ここにありますね、ここをクリックします。そしたらね、今ね、これが固まって動かないね、動かない画面ですね。これはね、この固まって動かないソフトの名前のところね、ここをねクリックして、この右下のボタン、タスクの終了ボタン、ここをクリックします。終了しました。はい、これで大丈夫です。今日は以上です。はい、最後までありがとうございました。お疲れさん。